はい、どうもこんにちは。サスケチャンネルです。はい、今回はこちらのプラレールで遊んでいきます。こちらがはやぶさ、こちらがドクターイエロ、でこちらが金太郎になってます。ではまずこちらの車両を連結していきます。まずドクターイエロからいきましょうかね。よいしょ。ガシーン、ガチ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 ン。はい、これで全て連結できました。一旦ドクターイエロさんは置いていただきます。はい、続いてはやぶさを連結していきます。ガチン、あれガチン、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 ガチン。はい、これではやぶさ全部連結できました。はい、一旦どいていただきます。金太郎を連結していきます。ガチン、ガチン。はい、こちらもガチン。はい、こちらもはい、ガチン。はい、次タンクつないでいきます。ガチン、ガチン、ガチン、ガチン。はい、これ連結できました。はい、それではレールの上で走っていきますよ。はい、まずは今回走るプラレールのレイアウトを紹介していきます。まずこちらが駅になります。はやぶさとドクターイエロが止まってます。で、この駅をスタートするとこちらに金太郎が止まってます。で、高架の上をずっとカーブしてまた進んでいきます。はい、こちらもこちらにレールがあります。ここトンネルですね。黄色いトンネルがあります。で、こちらはプラレールの車両基地になってます。たくさんプラレールありますね。すごいですね。こんなに車両があります。で、こちらに小さな駅があります。で、こちらはメガ駅ビルです。スイッチ入れていきましょう。登って下って大豪華メガ駅ビル新幹線モード。はい、スイッチ入りました。で、こちらの小さな駅を通り過ぎるとこちらの駅に入っていきます。で、メガ駅ビルを通過すると高架はずっとこちらに行って曲がってまた駅に入っていきます。で、こちらはずっと下を通っていってまた小さな駅を通ってぐるーっと回ってトンネルに入っていきます。で、その後はまた駅に入っていきます。こちらですね。はい、こちらがもう一つの駅です。で、下側の方はこちら通ってって大きな踏切が出てきます。こちらですね、踏切です。で、駅を通った後高架のパターンはずっと高架を通ってってこちらのツインタワーに入っていきます。はい、ぐるっと回って今度はこちらのステーションに入っていきます。こちらも席入れましょうかね。モードを新幹線にします。はい、こんな感じで操作できます。
でこちらぐるっと回ってってこちらも駅を通ってって元のところに戻ってきます。でもう一つこちら大きい踏切のパターンはこうやってぐるっと回って黄色い駅を通ってって踏切がここにあります。その後は曲がってってずーっと進んでってこちらの駅に入っていきます。でまたこちらの小さな駅を通ってステーションに入ってゴールとなります。はい、それでは早速走っていきましょう。はい、それでは早速ステーションのスイッチ入れます。はい、乗り降りの際はお足元にご乗駅では終日列車が発車します。はい、こんなになりますね、音がね。はい、それでは走っていきましょう。はい、それではレッツゴー。そしたら金太郎も走っていきましょう。レッツゴー。はい、こんな感じでみんな走ってます。はい、ドクター色来ました。
れでは最後に一斉に走っていきましょう。このレバーを引くと一斉に走ります。では行きます。レッツゴー。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かった人はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。